こんにちは。今日はとてもシンプルで可愛いバッグを作っていきます。使いやすい少し大きめで作っていきます。この糸は少し硬くて編みにくいんですが、太めの針を使うと編みやすくなります。よかったら試してみてください。その際は高評価と登録とベルマークをオンにしてください。ベルマークをオンにすると動画を公開した時にすぐお知らせが届きます。ぜひベルマークをオンにしてください。今回使う糸はダイソーさんのマクラメヤンの細いもの。色はスモークブルー。30g で38メートル。材質はポリプロピレン。使用界隈の目安は5号。これを今回7号で編んでいきます。この糸はしっかりとしていて、太さはだいたい 1.5 ミリぐらいに見えます。この糸を使います。この糸は先端が少しほどけるので、後でライターで炙って溶かしてほどけにくくします。あとはマーカーととじ針を使います。底を作ります。鎖を編んで、その周りを長編みで編んでいきます。この最初の鎖の数について、私は鎖を29編んでスタートします。サイズを変更する場合や違う糸で編む場合には4の倍数プラス1で変更します。鎖編みをします。この糸端は少し長めに、だいたい15センチから20センチぐらい残してスタートします。この鎖は少しゆったりと編んでいきます。このまま必要な数だけ鎖を編んでいきます。必要な数だけ鎖を編んできました。私はここでは見やすいように小さく作っていきます。最後の鎖を指で軽く押さえて、鎖3つ。1、2、3。3つ目にマーカー。で、指で押さえている1、2、3、4。ここに長編み。上から長編み1つ。同じところにもう1つ。これで鎖3つと長編み2つ。鎖1つ。足元1、2、3、4。4つ目に長編み。1、2、3、4。同じところにあと2つ。全部で3つにします。これで3つ。また鎖1つ。1、2、3、4。長編み3つ。鎖1つ。1、2、3、4。鎖1、2、3、4。最後の鎖まで長編み3つ編んできました。次はここに角を作ります。角を作るときには鎖2つ。1、2、1、2。で、端の鎖。ここに長編み3つ。
これで角ができました。こっちにも角を作ります。角を作るときには鎖1、2で端。これで角ができました。ここからはここと同じ鎖1つで同じところ。でまたここに長編み3つ、このままここまで編んでいきます。スタートしたところまで戻ってきました。ここでも角を作ります。まず鎖2つ、1、2で同じところ長編み3つ、1、2、3、角ができました。最後はこのマーカーのところ鎖の1、2、3、この2本の糸の下、ここに中長編み、中長編みは絡めて一度に引き抜いて中長編み、角ができました。次は2周目、鎖3つ、角のこのスペース3つ目にマーカーをつけました。で角長編み2つ、鎖1つで三角のスペース長編み3つ、ここからはずっと三角に長編み3つ、鎖でまた長編み3つ。2周目の反対側まで来ました。ここでも角を作ります。角を作るときには鎖1、2、同じところ長編み3つ、1、2、3、これで角ができました。鎖1つでまた角、ここに長編み3つ、1、2で同じところで、これで角ができました。次からは鎖1つ三角に長編み3つ、これでここでも同じように角を作ります。ここまで戻ってきます。2周目の終わりまで来ました。今角を作ったところ、次は鎖1つ、ここが最後の角、ここに長編み3つ、最後の角、これで長編み3つ、またここに中長編み、で角ができました。3周目、2周目と同じです。鎖、下の三角に長編み3つ、このまま同じように編んでいきます。でここでまた角を作って、ここも角を作って、ここには長編み3つ、角と長編み3つで角、同じようにぐるぐると編んでいきます。これで4周まで編んでいきます。4周編んできました。
次は5周目。5周目が最後の周になります。今までと同じように鎖3つで長編み2つ、このまま次の角まで編んでいきます。5周目の1つ目の角まで来ました。またここで角を作ります。ただこの周だけ角は鎖1つ、今までは2つあったものを1つにします。で長編み3つで角を作ります。これで鎖1つの角で、これを続けて次の角も2つを1つにします。この角も2つを1つ、この周だけ1つにして最初のところまで戻っていきます。5周目の最後の角まで来ました。最後は中長編みではなくて細編み、このマーカーのところに細編みをします。これで角ができました。次から側面、また1、2、3で下のスペース、これは今までと同じです。でこれで同じように角まで編んでいきます。側面1周目の角まで来ました。側面は角を作らずに編んでいきます。鎖1つ、角に長編み3つ、2、3で角を作らずにすぐ次の三角、このまま続けて編んでいきます。でここでも同じ、角を作らずに長編み3つで、次こっちでも3つ、ここに3つだけでスタートしたところ、最後は細編み1つで、また鎖3つ、同じように側面を編んでいきます。最初の糸端をほどけないように隠します。向きを変えてほどけないようにしていきます。これを今度は逆にこの糸端を少し引いて、ここを炙ります。でやけどしないようにして糸端を隠しました。そこから測って29センチ編んできました。27周編んでいます。これはお好みの深さで大丈夫です。私はこれぐらいにして、最後は鎖1つと最初の鎖1、2、3、ここに引き抜きます。次は細編みで1周します。鎖1つと根元に細編み、これが1つ目。次も同じ。次はこの長編みの上、次はここ、次は鎖の下、また1つずつ、
鎖の下、また一つずつ、これで一周します。細編みで一周しました。次はストラップを作る位置にマーカーをつけます。で、整えて、で、中央は私は 12.5 センチぐらい、脇は13センチ、こっちも同じ13センチぐらい。模様を見てみると、脇から数えて1、2、3、4、5、6、6の1、2、3、3つ目にマーカーをつけました。こっちも1、2、3、4、5、6、6の1つ目。ここにマーカーをつけました。この間の細編みの数は私は21。こっちも同じようにつけました。次はストラップを編んでいきます。で、細編みからスタートします。で、この状態を上から見ると、これが1つ目のマーカー、2つ目、3つ目、4つ目。ここから細編みでここまで編んでいきます。脇につけたマーカーは必要なくなります。鎖1つと細編み、これが1つ目。次も細編み、次もこのまま1つ目のマーカーの手前まで編んでいきます。1つ目のマーカーの手前まで来ました。マーカーのところにも細編みをします。次から鎖を編んでいきます。まず1つ目。1つ目の鎖にマーカーをつけます。この裏側の糸が盛り上がっているところ、ここにマーカーをつけます。表から見るとこんな感じ。次は2つ目、3つ目、4つ目と編んでいきます。このまま作りたいストラップの長さになるまで編んでいきます。この鎖はあまりきつくしないで編んでいきます。鎖を48センチ編んできました。鎖の数は75。これは実際に肩にかけてみて好みの長さにします。次は2つ目のマーカーにつなぎます。鎖がねじれていないか確かめます。最後の鎖にマーカーをつけます。裏返してこの糸が盛り上がっているところ、ここにマーカーをつけます。で、2つ目のマーカー、細編みでつなぎます。つなぐときにはこっちが鎖、長い糸でマーカー、手前から向こうに針を入れて細編み、これでつながりました。次から普通の細編み、一つに一つの細編みをしていきます。このまま反対側まで細編みをして、またここに細編み、鎖を編んでここにつなぎます。4つ目のマーカーでスタートした細編みに引き抜きます。で、また2周目、この手前まで編んでいきます。鎖を2本編んできました。1つ目の細編みに引き抜いて鎖1つ、また細編みを編んで1つ目のマーカーの手前、今足元を見るとここに普通の細編み1つ、ここから糸を出します。次は鎖の出ている細編み、ここは編まないで1つ目の鎖、ここに針を入れて糸を引き出します。まずここ糸を引き出します。
次はこの1つ目、マーカーがついています。糸を引き出して、これを一度に引き抜きます。これでカーブができました。次から1つずつ細編みをしていきます。で今引き抜いた糸にマーカー1つずつ細編み、次もこの糸が盛り上がっているところ、ここに細編みをしていきます。ずっと編んでいって、ここまで編んでいきます。2つ目のマーカーの手前まで来ました。マーカーのところから糸を出します。次はここからで2つを1つにします。まずこのマーカーをつけた最後の鎖、ここに糸を出して、次はこれを一度に引き抜きます。これでカーブができました。次から1つずつ、今引き抜いた糸にマーカーで1つずつ細編みをしていきます。で向こうも同じ細編みをして、でここではこの細編みから糸を出します。次はこのマーカーをつけた1つ目の鎖、ここから糸を出して2つを1つにします。で細編みをして、ここではこのマーカーのところ、ここに針を入れて糸を出して、次はここから糸を出します。で一度に引き抜きます。このスタートしたところまで編んでいきます。鎖に細編みをしてきました。1つ目の細編みに引き抜きます。次は最後の周、次も細編み、鎖1つ、今度はここではなくてこの下、先の細編みの入っているところ、同じところに細編み、これで少し大きな細編み1つ、次もこのままこの1つ目のマーカーの手前まで編んでいきます。1つ目のマーカーの手前まで来ました。このマーカーの分をここに細編みします。次はこの細編みの下のところ、これは2本の糸の下、ここに細編み、次もこの分をここに次もこのまま2つ目のマーカーのところまで編んでいきます。ここまで編んで、このマーカーの分をここに細編みします。でまた同じように続けていきます。ここで同じようにここで1つ目の細編みの手前まで編んでいきます。大きな細編みで1周しました。最後に針で始末します。これが最後の細編み。最後の細編みから糸を抜きます。これが1つ目の細編み。1つ目の細編みの手前から向こ
で最後の細編み、上からで裏に出して、これを引き締めて、あとはほどけないように隠します。他にも糸端が出ていたら始末して終わりです。これで出来上がりました。とても可愛く出来上がっています。ストラップもとてもしっかりとしています。とても使いやすいバッグが出来上がりました。サイズは上から下まで32、横幅38、ストラップは48、使った糸の重さは 270g。こんな感じになりました。最後までご視聴ありがとうございました。